作戦を開始します。味方機が中継地点を占拠。味方機が中継地点を占拠。スラスターオーバーヒート。敵部隊を確認。レーダーに感あり。中継地点を占拠。中継地点を占拠。中継地点を奪われました。味方機が中継地点を占拠。中継地点を奪われました。レーダーポットに反応。敵です。中継地点を損傷警備。損傷増加。味方機がやられました。スラスターオーバーヒート。味方が敵機を撃破。撃破です。中継地点を奪われました。味方機がやられました。味方機がやられました。中継地点を占拠。連続撃破している味方がいます。心強いですね。損傷甚大。もう持ちません。中継地点を奪われました。味方機が中継地点を占拠。機体大破。あなたの力。味方が敵機を撃破。再出撃する場所を選択してください。出撃です。敵に多くの中継地点を占拠されています。損傷警備。味方機がやられました。味方が敵機を撃破。我が隊の戦力残り 50% を切りました。味方機が中継地点を占拠。やったー。敵機撃破。味方が敵を連続撃破。敵戦力残り 50% です。中継地点を占拠。すごい。敵を次々撃破している味方がいます。味方が敵機を撃破。味方機がやられました。味方機が中継地点を占拠。中継地点を奪われました。敵機出現。スラスター損傷増加。思いっきり暴れてください。損傷甚大。もう持ちません。味方が敵を連続撃破。中継地点を占拠。中継地点を奪われました。中継地点を奪われました。味方が敵機を撃破。敵戦力すごい。敵を次々撃破している味方がいます。敵を連続撃破。味方機が中継地点を占拠。味方機が中継地点を占拠。支援要請です。作戦終了。